にいるの？いつの間に。ももちゃんのシルエットが見えてるよ。ももちゃん、ここから入ったんだね。ももちゃん、そこダメよ。出といて。ももちゃん、ここダメよ。お掃除してないからそこ入っちゃダメよ。あっちよ。そうそう。ももちゃんはももちゃんの遊び場で遊んでなさい。はい。ね。こだんちの桃太郎チャンネル登録してね。